わかんない。見えますけど、よく来ないですよ。だからいつも綺麗に出た。本当だ。ピーちゃんが前出勤。ピーちゃんちょっと待って。はい。つきすぎちゃったらむーちゃん食べれないでしょう。じゃあ一旦ストップしよう。食べてるか